はい、どうもありがとうございます。今回の動画は、フーリオ、コスメ育成紹介、やっていきます。テンション差見ていくと、184センチ。プレイスタイルがオーバーラップ。適正がセンターバックのみですね。108品の精度は高い高い。ブースターがエアリアルプラス2ということで、決定力、ヘディング、ジャンプ、フィジコン、この4つがプラス2上昇します。スキルはかなり優秀で、ヘッダー、ミドルシュート、ワンマーク、インターセプト、ブロック、エアボトル、闘争心と、センターバックに必要なスキルは全部持ってるような状態です。はい、ということでこちらがトゥーリオおすすめ育成になります。決定力6、瞬発8、スピード6、エアバトル6、ディフェンス8、ゴールキーパー1に4振る形です。なんだこの育成って思うと思うんだけど、まあ理由があって、センターバック育成やると、絶対ガチスカには入ってこないのよ。オーバーラップっていうのもあって。ただ、トゥーリオにスパサブつけて、で使い方が、フォーバックの左センターバック、攻撃レベル2上げた状態だと、かなり攻撃参加してくれるようになるんですよ。もう本当にセンターフォワードの近くにいるみたいな状態になるんで、後半負けてる時に、トゥーリオスパサブつけて、左 CB で出してあげると、攻撃もしやすくなって、面白い動きできるんじゃないかなと思うんで、試してみてください。前線で守備もできるし、決定力も80あるんでね、ミドルシュートも狙えますし、やっぱり面白い選手なんじゃないかなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。